サンドラ・ディーはアメリカ合衆国の女優。1942年ニュージャージー・ジュー・バイオンで生まれる。ファッションモデルを経て1957年映画界に入り、青春映画スターとして1950年代末から1960年代初頭まで高い人気を誇った。彼女が演じた中でアメリカで最も人気を博したのは1959年のサーフィン映画 ジェットであるまた、主題歌も大ヒットした、避暑地の出来事でもトロイドナヒューと共演し、可愛らしいキャラクターで映画界のみならず、テレビやファッションの世界においても強い印象を残した。その人気は爆発的でかつ急春であり、当時の流行り歌に、僕は君のトロイドナヒュー、あなたは僕のサンドラディという歌詞があるほどであった。なお、彼女の演技に関しては、 現在から見れば明らかにブリッコと撮れるものが多く、グリースというミュージカルの中に Look At Me, I I'm, Sandra D という歌がある。1960年に歌手のボビー・ダーリンと結婚して一時を設けるが1967年に離婚。また、20歳を超えた頃から映画出演もめっきり減り、70年代までには彼女の名前を聞くことはほとんどなくなった。2000年に アルコール使用障害から腎臓疾患を抱え2005年に死去した。ありがとうございます。